しげしげチャンネル。どうも、しげしげです。本日も無課金サブアカしげパズやっていきましょうということで、本日はお待たせいたしました。バージル、しがらきパーティーが完成したので、こちらのパーティーで修羅の限界やっていきたいと思います。もう無課金しげパズのボックスを見ながら、どう組もうか悩んだ結果組めたパーティーがこちらなんですけれども、一体ずつ紹介していきましょう。まずバージル。コロポックルアシストしてます。コロロ。はい、これで泥強とバランスキラー。変身後がこんな感じ。で、初手遅延食らいたくないので遅延4積んでます。で、サブ、シンジアンドレイ。無効貫通じゃないや、マシンキラー3つでね、かなり目の輪にぶっ刺さっていきます。超覚醒、スキブプラスにしてあります。で、アシストがミニーちゃんで、潜在がマシンキラー。で、上杉、次回入れしてます。超覚醒が無効貫通。で、ニムへの武器ですね。アシストして、まあ、泥強だったりを積んでますと。で、まあ、この辺、潜在はちょっと適当なんですけども、ソティス対策として、吸収無効ですね。使います。で、青ソニア、極性青ソニアなんですけども、超覚醒が無効貫通。で、シンカリオン、ドクターイエローの武器で、まあ、この半減だったりね、覚醒無効の全回復。もともと覚醒無効3ターン回復なんで、カラドボルグとかで出てきちゃうと、回復しきれないっていうのがあるので、そこでドクターイエローを使います。まあ、そこじゃなくてもね、この半減スキル耐久したい時とか、水や見ない時とかね、うん、使っていいと思います。で、アルラトゥ。これが、超究極したアルラトゥなんですけど、毒耐性プラス持ってるし、火力もね、コンボ強化と L 字である程度出せるし、スキブ4にできるんですよね。で、ここにファガンの武器持たせていて、神キラー2つの遅延耐性4振ってます。で、なおかつ、このスキルめちゃくちゃ強くて、3ターン遅延なんで、例えばミストルテインとかめちゃくちゃ硬くて、硬い時に倒さないと発狂食らうみたいなやつの時とか、威嚇させるんで、そこで威嚇使ったり、あとは普通にこの三色陣めちゃくちゃ強いです。ということで、入れてます。で、フレンドさんのしがらきが変身後こんな感じなんですけども、イナの武器アシストしてます。これで、やっていきましょう。試運転してないんですけど、なんか可能性ありそうな感じで組んできたので、しっかり勝ちたいですね。で、最初水吸収があるので、ここはもうアルラトゥ使っちゃいます、早速。3ターン威嚇マジで強いよ、これ。で、しがらき変身しちゃっていいっしょ。社会のゴミで。で、まあ、ヒードロップだけ消そうか。そんな器用なこと、僕のパズルだと多分できないんですけど、できた。で、バージルも変身できて、で、このスキルが6ターンだから、この次のルシファー抜いた後、盤面、闇花火になっちゃうんで、そこで使いたいから、もうちょっとしっかり貯めましょう。だから、日だけ消す。マジで日だけ消す。日だけ消す。日だけ消す。消せてる。オッケー。で、まだ貯めれる。回復だけとか消しとこうか。で、あと4でしょ。で、ルシファーで3回パズルして、溜まるかこれ。ここでパズルして、あと3でしょ。オッケー、溜まる。そしたらここで抜いていきましょう。もうこんだけ貯めれれば十分。で、マシンキラーぶっ刺さるし、もう属性吸収もないしってことで、こんな感じでね、すげえ軽く出そう、これ。わかんないけど。多分すごいんだと思う。はい。バトル2。ここで事故ったら、もう即カットして、この次からやっていきたいと思います。動画回してるとね、すごい言い訳なんですよ。動画回してるとね、ミスるんですよ。動画回してないと、もう普通にできるんですけど、動画回してるとミスるんですよ。保険に保険をかけていく。これで OK でしょ？この3回目がね、ミスるんすよ。やだなぁ。いつもの感じでいきますよ。いつもの感じでいくと、こんなんでどうでしょう。オッケー、組めてる。で、バージル溜まるでしょ。あれ？あと1。あれ？
間違えた。いやー、間違えた、間違えたな、これは、これは間違えた。ドリームオブドリーム発動。いやー、マジか、もう一ターンだったわ。帰ってこい。あー、すげー、水決まった。天才か。倒せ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 、オッケー、天才か。はい、天才。皆さん、ここターン気をつけてください。まあ引き続きちょっと危ういんですけどね、 HP 的に。ここは、まあ、両端だけでも倒せればいいんですけどね。水闇どうかな、両端だけでもどうにか。あー、真ん中もやっちゃうね。ガンガン進んでるけど大丈夫かな、これ。バトル5、ちょっとここでゆっくりしたい感じはある。回復力激減、ここでゆっくりしたい感じはあるな。すごいすごいガンガン進んじゃってるもん。望んでない望んでない。闇ください、闇もらった。苦しい。食べ過ぎた人みたいになっちゃった。苦しい。うわー、結構食らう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 ので、回復力は奪い返さないといけないな。いや、すげえ、イレギュラー。イレギュラー。すげえイレギュラーです。闇で消してるけど、これ倒さなくてもいいんだよな。あー、 L 決まったか。すごい、落としというか落ち込んがすごい。倒しちゃうよね、炎波かかってるもんね。ルーレット、あと1、バトル6。ここはまあ普通にいけるか。引き吸収は関係ないので、ほぼほぼこんなんで、まあ、割とコンボして、はい、行くんじゃないか。オッケーオッケー。でもう一発ね。闇いっぱいあるんで、念には念をということで無効貫通を組みましょう。残しちゃってもやだし。いや、でも一旦落ち着いたんじゃないか、謎の地獄から、地獄からの帰還で。本当にね、マシン相手にはまあぶっ刺さってくんで、めちゃくちゃ火力出るんですけど、それ以外のところですよね。あー、ここどうしようかな。まあ軽減も生きてるし、受けれるか。というか、セイクリッドブルーを使っておかないとやばいんで、セイクリッドブルー、3ターン半減。ちょっと軽減上書きしちゃうけど、ソティスまでに増えすぎを貯めないといけないので、使っといて、一旦いいか。一旦いいか。あ、無効貫通足んなかった。こんなんで。あー、残しておけばよかったかな。この次、水闇欠損したらしんどい。ある、オッケー、天才。真ん中は倒す、オッケー。で、もう、デバフも取れてるんで、闇の全体でどうでしょう。もしくはここで若干イチャイチャできれば、上杉を溜め直せる。それ希望、それ希望。いい、いいじゃん。やずらダイブ。水闇。今日の合言葉は水闇。そしていつもよりちょっとばかしテンションが高いと思うんですけれども、それはやっぱり新しいパーティーを使ってるからですね。新しいパーティー使うって楽しいよね。ワクワクする。だってパーティー考えただけで試運転してないんだもん。通用するかどうかさ。すごい心配。あー、水が消せなくなったのは、消せないドロップはソニアで対応しなきゃいけないんですけど、ソニアが封じられてるというか、シンカリオン貯めちゃってるんで、まあ、シンカリオンで受けようか、逆に言うと。ここで本当はセイクリッドブルーとか使うべきだったのか。なるほどな。シンカリオンだな。2ターン半減できます。それは強いよ。
で回復を残しといて後でがっつり回復するみたいな、そんな感じ。回復を残しといて、オッケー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 、受けれる受けれる。ここでまあがっつり組んで、すごい水盤面になっちゃうな。水が消せないから残っていくんで、そうでもないな。あーこんな来たか。回復が1コンボか。まあこれで開けるんで、これ軽減かかってない、大丈夫か。あ闇がない、最悪だ。おーあり、ここか。はい、帰ってきました。今の反省を踏まえると、軽減かかってればこの水が消せなくなったのが開けた時の攻撃も受けれると思うんで、ここでミニーちゃん使いましょう。これで大丈夫だと思うんだけどな。あの行動はちょっと知らんかった。やっぱり僕がね、こうやってね、なんか新しいパーティーを組んだり使ってみた動画で勝率が低いのって無知だからなんですよね。ムチムチだから、ムチムチだから負けちゃうんですよ。はい、これで、あー回復の落ち込みありがたいね、本当にありがたい。でこの次でしょ、 HP 満タンじゃないけど、一応使っとく。バージル使ってもいいか。使っといて一旦盤面を温存しとけばいいんだもん。回復だけしといて、これは慎重なプレイ。これで闇は消えないね、消えない、消えないね。で回復だけしといて、これ受けれるでしょ。 OK 天才だ。この HP 大丈夫かな、怖いけど、とりあえず突破して回復の落ち込みお願いしますって感じで。闇繋がってるけどいいや。回復の落ち込みお願いしますって感じ。ああ。オッケーオッケー。バトル9。ああ、やばいか。割合か。あ、遅延か。オッケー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 。で、これ悪魔キラーぶっ刺さるんで、レッドキャップは知らんけど、バージルで多分倒せるかな。交換図しないとダメかな。いや、でも。倒せると思う。倒せると踏んだ。知らんくせに多分でプレイしちゃうんすよね。いけ。もうレッドキャップチェック。レッドキャップじゃない、なんちゃらなんちゃらさん。うわすげえ、めっちゃ落ち込み決まるんだけどさ。あみんな倒した、よしバトル中。さあ半分までやってきました。すごくバタバタしておりますが、安定感はないのかもしれませんが、試運転というかさ、パーティー組んでさ、これなら強くない？全然ダンジョン内容も知らんしさ、パズルもひどいんですけど、これ無効貫通組んでるから行くよ、そう信じてる。行くんです。バトル11は誰だっけ？オッケーオッケー。上杉溜まっちゃう前に行かないと、なんで、ちょっと急ぎ足したいけど、いやーこれ中点まで使ったら水消すかな。いや消さないよな、消さなければ素晴らしい。はい、消さないで。次は。おぶね、オッケー。これで、まあ、回復消しちゃったのは、最悪ですけど、こんだけ木と光あって回復消すっていう、まあしがらぎっぽいっちゃっぽいんですけど、ぽくないっちゃっぽくないんですけど、回復の落ち込み。あ水乗った。1234567888か。ちょっとね、水闇は1コンボ消しながら盤面調整っすね。水か闇無効貫通組まないとここは抜けないんで、頼む。降ってこい。ああ、水消えちゃった。1234567888、また8だよ。バージル使うか。セイクリッドブルーが溜まっちゃうのは、よろしくないんですよね。
まあでもトトが若干遅延してくれるから大丈夫っちゃ大丈夫か。とりあえずこれで盤面整え、整いました。やっていきましょう。これで水の無効貫通は組みます。で闇よいしょ、こんなんでいいかな。でこの次はもうバージルでぶっ飛ばしちゃおうか。盤面が整ってくれれば一番いいが、1234567812345、水も闇も8、まあ、温存できればそれが一番いいんですけど、11でしょ。温存できるに越したことはないよな。回復はしっかりしとかないと怖いよな。この辺に闇残しとけばさ、この次しがらぎで、あ、オッケーいけんじゃない、しがらぎで。オッケーオッケー、 HP 怖いところあるけど、しがらぎで列作って、オッケーオッケー、これで組んでいきましょう。はい、無効貫通、回復待ちたい、回復待ちたい、回復、回復。落ち込みはすごいけど回復は来ない。オーケー、さあバトル12、ここか、ここだな。ここはやっぱりトト先倒す方面でいいかな。まあ、ちょっとスキルため直したい感じも含めつつ、先トト、トト倒し、トト倒し、トト倒しゲーム。L 字なんか入れちゃったりなんかしてね。何でいいかな？行ってもいいよ。トト行っちゃっていいよ。トト行っちゃってください。ああ、説明より足りん。あと3。これはさすがに倒した。で、ターンに余裕はあるので、ちょっとね、スキルをしっかり溜め直すのと、盤面も整えて、ノースキル。上杉のスキルだけで突破したい気持ち。あ、ダメだ。上杉事象があるから、どっちにしろ、使うんだ。まあもう一旦貯めとこうか。事象があるんでね。オッケー、ここで、上杉オンのバージルオンでいいね。これでしっかり回復をしながら突破。で、いいと思う。よーし。ここ抜いたらもう、勝ちたいね。ここ抜いたんだもんだって。勝ちたいね。はい、次誰？ 13。 OK、 ミストルテインはですね、威嚇を刺しましょう。あと3で溜まっちゃうんで先撃とうか。いや、溜まる時でいいか。溜まる時でいいな。な、ここのシンカリオンはもういらないので先に使って耐久、耐久からの威嚇、完璧。こんなんで、あ、回復温存でもよかったな。いやー、あるぞ、これマジであるぞ。勝つぞ、勝っちゃうかな。しがらぎが攻撃キラー持ってるんで、まあ、無効貫通組めたら与えられるんでしょうけど、すごい絶妙なことしてるな。もったいな、闇ドロップ取っとけばよかった。はい、これで半減取れちゃったけど、どうしようかな。ここで撃つか、もう一発殴っとくか。
ここで打っとこうか。ここで打っといて、ここハム太郎。1,2,3,4,5 水で無効貫通組んどいて、多分倒せないんで全然。一旦がっつり殴っといて、あ、繋がっちゃってるけど、殴っといて、行動変わるとかないもんね。全然足りんもん。じゃあもう最高な盤面を作っておこう。そうしよう。でも、キラー的には闇を残した方がいいんで、これはちょっと闇を呼ぶ。闇をこの辺に集めていくゲーム。素晴らしい。あー、消えちゃう。1,2,3,4,5 あー、木になっちゃった。関係ないか。最悪、しがらきで作れるんですけどね、闇は。6個。闇。1,2,3,4,5,6,7 完璧だ。よし、行きましょう。ここで、火力足りるよね。足りなかったら全てが水の泡。パズルに迷いがある。ドロップが繋がってるのは仕方ない。さあ、ぶち抜け。 90% 減ないから、さすがに。よし。14。あー、ありがてー。リラチェンだったらどうしようって思ってたんですよ、実は。実はね。ここ、シンジアンドレイ。いや、ドリームオブドリーム食べたいから、バージルでいこう。オッケー。リラチェン体制がないもんでね。どうしようかな、どうしようかな、思ってたんですけどもね。当たりを引きました。もう1コンボ組めるけど、いいでしょう。踏み替えて事故るのが一番怖いから。オッケー、よし、いいぞ、バトル15。ここも大丈夫なんですよ。めちゃくちゃ硬くて悪魔、なんですけど、まあ、バージルがね、無効貫通組めば、ぶっ飛ばせると思う。1,2,3,4,5,6,7,8。8か。水6個欲しい。いや、これ水ドロップ呼ぶべきか。とりあえず列で組むべきか。いや、水ドロップ呼ぶべきだよ、完全に。自己解決おじさん。自問自答おじさん。はい。水。OK。いけるよな、さすがに。バージル信じてる。I believe バージル。とりあえずあの木のやつやって。ほら、素晴らしいよ。正方形ともう1コンボだよ。これでいかなかったら、バージルの悪魔キラーとはってなっちゃうから、バージル頑張って。うわ、あ。はい、さすがにめちゃくちゃ硬いっすね。あそこでバージルちゃんと使わなきゃいけないから、温存しておきましょう。いや、バージルもう一枚欲しいな。バージルマジで強いわ。うん、そうっすね。もしくは、まあ、軽減かけとけばよかったっていう話か。まあでも水溜めなきゃいけなかったから、回復一列作ったら邪魔だしな。いや、難しいっすね。でも初挑戦にしてはだいぶ良かったと思うので、このパーティーでもうちょっと、勉強して立ち回り詰めて勝ちたいと思います。とてもいい感じでした。ありがとうございました。さよなら。